どうも、しゅんです、はい、こんにちは。皆さんこんにちは、よろしくお願いします。高井さんは某局でアナウンサーとして働いている方です。はい、ということで今日は僕今年の目標があって、はい、滑舌を良くするっていうのとインタビュー上手になるっていう上手って言っちゃった。インタビュー上手になるっていうのが今の一番の目標なんですけど、はい、すごいコメント欄でも、いやインタビュー僕めちゃくちゃ下手なんですよ。もともと聞く話を聞くのがすごい苦手で、人の話を聞かないってよく言われるんですよね。だけどインタビュー動画を出してすごいですね、逆にね、はい、苦手なことに挑戦しようと思って。おー、いい。で、インタビューを本業とされているというか、はい、まあ声のお仕事をされていると思うので、高井さんに今日はインタビューのコツと滑舌を良くする方法を教えていただきたいなって思います。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。まず滑舌を良くする方法からお聞きしたいんですけど、はい、滑舌を良くする方法っていうのはこれはねありますかね。やっぱり努力になってくるんですけど、はい、毎日滑舌の練習をすること、はい、これが一つ大事で、滑舌の練習っていうのはどういった練習でしょうか。はい、よく言うのはあの口をするときに指3本入るかどうか。滑舌の悪い人って大体口開けて喋ってないんです。なるほど、あ、言ってしまったそういうことですね。今のなるほどもなるほどそう、一音一音をしっかりなるほど、あ、今口開きました、なるほど、そう、そういうことなんですね。日本人がいかにここを使ってないか、あ、滑舌が悪くなる原因がこれだったんですね。そう、喋り方変になる口を大きく開けるっていうシンプルかつ本質的な気がする。特にあの口、あの口を縦に開ける、横じゃなくて縦に開ける、縦に開ける。で、縦に開けると何がいいかというと、はい、口の中のこう空間、はい、大きくなるんですよね、縦に開けてやると。そうするとより響きが良くなるというか、東京ドームがここにあるようなイメージで喋って、はいはい、かつ出ていくこの口の最後の開けるところも大きく開ける、はい、あ、それはいいですね。そう、で、口を大きく開けることを意識して朗読するっていう、そうですっていうのと、あとよくあるのはこれ劇団四季の方がよく練習でやっているんですけど、はい、全てをあ行、あいうえお、はい、あいうえおの母音だけで喋る。だから例えばっていうのを、あおえや、あおえや、あおおえば、ああ、そういうことなんですね。これ慣れるまでちょっと難しいんですけど、はい、頭で考えなきゃいけないです。そうそうそう、でも慣れてくるとあんあん、えゆうおあいあう、案外いいようになるだんだんできるようになる、だんだんできるようになるそうそうそう、あんあん、いうえう、いあの、あ以外は、いは逆に横に綺麗に伸ばさないといけないですね。あい、い、い、う、う、うーはこうやって口を突き出してちょっとチューする感じの、うーう、えはあといの間、あええあといの、えおおおお、あ、ちょっとこれやります、毎日やります。その正しい口の形で言えば喋、はい、れば大体綺麗な音が出ます。あ、それで上手くなっていくんですか。そうです、そうです。だから入社した時は僕もそうでしたけど、はい、滑舌もそんなに良くないし、はい、全然できない子もいます。あ、それでも採用はされるんですね。そうなんです。これもポテンシャル採用というか、ポテンシャル採用っていうのもあるし、実際受けてる時点で、はい、プロのアナウンサーぐらい喋れる人って多分ほとんどいないと思うんです。ほとんどいなくて、じゃあ何を見るかっていうと、はい、致命的な音がないか。はい、たまにこう、いるじゃないですか。普段生活して、まあ、この人のこのラっていう時のラ、ちょっとこう聞きづらかったり。はい、家業がちゃんと言えなかったり、さしすせその時にさしすせってこうなっちゃうとか、うん、そういう人以外は基本的にもう乗っ取るレベルには持っていると考えている。あ、よかった、うん、あ、そうですね。だからしゅんさんもそれはないので、はい、採用にのレベルには、スタートラインにはスタートラインにはない、やっと。そのじゃあトレーニング次第っていうことですよね。そうです、そうです。毎日頑張りますね、本当に。あ、言いましたね。はい、じゃあ楽しみにしときますよ。1ヶ月後ちょっと皆さん楽しみにしててください。おで、大体声が変わるのって3年って言われてます。え、3年後ですか。3年後だから滑舌はまず、まあ、1ヶ月で成果出るかもしれないけど、
声の響きとか、はい、大きい声を出したい、強い声を出したいっていうと、はい、3年ぐらい。3年ですか。高博さんは働のアナウンサーとして働いて何ちょうど3年弱。じゃあ今からもう一気に変わっていくっていう、これから伸びることをまだ期待したいですね。3年もかかるんですね。で逆に8年とかっていう人もいます。8年自分の声が広がったなって感じるのは8年とかっていう人もいるので、まあ日々やってようやくそれぐらいなんで、じゃあ8年後楽しみにしてだいぶ先です。だいぶ先ですけど、じゃあこれを毎日とりあえずします。はい、はい、じゃあ次インタビュー の, あのコツというかいいインタビューの仕方を教わりたいなと思っていて、いいインタビューの仕方、僕本当に下手くそなんですよね。なんか相槌の打ち方をまず教えていただきたいです。ああなるほど。相槌は毎回同じ相槌だとつまらないじゃないですか。はい、はい、それこそなるほど、はい、聞きにくくなっちゃうので、まずそのパターンをいくつか持っておく。例えば、はい、A とか、はい、はい、そうですよね、そうですよね、確かに、確かに、ほうほう、なるほど、なるほど、ああ、だいたいこう7、8種類は持ってて、はい、まあ、2回連続でそれはまず言わない。まさにそう。そういう感じのは心がけ。それいいですね。なるほどっていうのはやっぱ目上の人に使わない方がいいんですかね。まあそうですね、あまりにこう目上の人には使わない方がいいかもしれないんですけど、逆に距離縮めるために使うっていうのもありです。目上の人だからって言ってかしこまりすぎるとずっと壁があるんで、はいはい、インタビューの時ってその壁をいかにこう、そうです ね崩していけるかがポイントなんで、そういう意味では逆に使ったりもします。なるほどとか、ど目上の人だけど、みたいな、みたいな、そうですよ、そうですよねとかって言ったりもしますね。はい、早速実践をしてくれてますけ どそういう感じと、あとは人によって話の特徴が違うので、はい、話し方も、例えばすごい間を取る人とか、例えば試合後、いや例えばよくあるインタビュー、勝利インタビュー、はいはい、放送席、放送席、今日はホームランを打ちました俊さんに来ていただきました、はい、いやすごいホームランでしたね、最高です、で喋る人もいるし、はい、すごいホームランでしたね、どうでしたか打った瞬間って聞かないと喋らない人もいるんですよね、はい、なんですごいホームランでしたねって振ったら、てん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 みたいな、はい、なっちゃう人もいたりするし、まあ、さっきの最高ですって言って、はい、あえて次の言葉聞きたいときはもうマイクを離さないとか黙り込む、思いが出てくる人とかもいるんですよ、こうちょっと感動的なこととか、昔を振り返って辛かったことって何ですかって言ったときは、相手が多少こうやって黙り込んでも畳みかけない、ちょっとこう聞いてあげるとか、いやね、いいですねそれ、人によってでもこれが違うので、それを例えば打ち合わせの時に把握する、はい、あ、こういう方だな、喋るのは早い方だな、だいたい相手のテンポに合わすといいっていう風に言われてるので、はい、一緒に相手がちょっと早かったら自分も気持ち早めだったり、逆に相手早くてゆっくりに持っていきたかったらこっちがゆっくり話すとかっていう、相手に合わせて自分がしたいようにコントロールするっていう、それも大事ですね。であとは深いインタビューができるポイントは、はい、アナウンサーの人もよく多分先輩に言われるんですけど、はい、まず話を聞くこと、最初の方ってもう怖いんで、はい、全部インタビューの内容とか箇条書きで書いてるわけですよ、はい、この次はこれ聞く、質問事項とか、これはこの次はこれ聞く、例えば名前何ですか、福田俊です、出身はどこですか、金沢です、今何をしていますか、今 YouTube をしてます、好きなことは何ですか、 YouTube です、とかってなった時に、はい、もう次の質問にいっぱいいっぱいで、せっかくいいこと今のだったら YouTube やってます、YouTube やってるんですか、どんなことやってるんですかって聞くじゃないですか普通は、はい、でも用意してたのをガチガチに詰め込んでると、はい、あ次あれ聞かなきゃって、もうこのまま自分が言ったら次を考えちゃって聞けないとか、まさにあるあるです、ですよね、はい、なんで怖いですけど、はい、一旦まずその人の話を聞いて純粋にあ面白そうって思うことを深掘りしていくっていう、そしたらどんどん話が
広がって、より面白い話が聞ける。おお、いいですね。それはそれも一つポイントですね。で、目の前のお話に集中するっていう。そう、うん。で、多分今目の前で聞いて、しゅんさんがこれ面白いと思って質問さらにしたことって、はいはい、視聴者の方も同じように思ってるんで、うんうん、逆にしゅんさんが違う質問次の言ったら、はい、え、さっきせっかく面白いこと言ったのにここ聞きたかったのにっていう風になってしまう可能性がある。おお、それは確かにあります。ありますか。ありますよく、うん、なのでまずお話を聞くっていうことが大事っていう大前提ですね、うん、すごい参考になります。あ、そうですか。すごい参考になります。いや、よかったですね、はい、あと、はい、もう一個いいですか。はい、お願いします。距離感も大事かもしれなくて、はい、それも人によって違うんですけど、はい、例えばおばあちゃんとかにお話聞くときって、はい、ちょっと近づきますね、はい、こういう風に聞く。でちょっとなんならこうやって肩を触ってあげる、これで安心するとか。で逆にこの人はちょっと距離縮められるの得意じゃない人だなって思ったら、うん、気持ちちょっと離れたりするっていうのとかも、そういう距離感も大事だったりします。あ、じゃあそれは多分正面で聞くよりも横で聞いた方がいいかもしれない、はい、そういう点ではやっぱもう相手を見て判断するっていうのは、それは大事ですね。でも基本やっぱりインタビューは相手の心に迫っていくんで、うん、距離はまあ近い方がいい、うん、パーソナルスペースっていう大体半径60センチとかって言われるところに寄った方がいいっていうのはありますね、はい、かつ失礼にならないようにっていうのは難しいなっていう。そうそうそう、そこがね難しいんですよね。だからいかにあのインタビューする前にも決まるかもしれないですね。インタビューする前の打ち解け方で、はいはい、これはでももう引き出しを持ってるかどうかですからね。いろんな人に対応できるように。インタビューの打ち合わせの時間がない時とかも結構あるんですよ、ね、あ、相手の時間がすごい少なくて、はいはいはい、いきなりカメラを回したりっていう部分がすごくある。なんなら僕突撃でもう知らない人とかに行ったり、相手が僕のことを知らずにっていうのもあるので。それもありますね。街角でいきなり、はい、もう言われたりしますもん、カメラマンに。あ、ちょっとあの人行くみたいな。って思いながら行くけど、やっぱりその時は、うん、どうだろうな、やっぱりその人によって変えてますね、うん、年代とか世代によっても変えてると思います。例えば高校生に僕がインタビューするときって、はい、え、今何してるのとか、はい、っていきなり行く、はい、いや、初めまして、どこどこの誰々です、インタビューいいですかっていちいち言わなかったとか、はい、子供だったら例えばしゃがんであげて、はい、こんにちはみたいな、はい、声も変えるし、で大人のちょっと偉い感じの男性とかだと、はい、こっちも舐められないように低い声でお話伺っていいですかみたいな感じで礼儀正しく言ったり、それも臨機応変、そうですね、そこの相手を見てうまく使い分けるっていう、はい、そのためにはまあどれにもどんな人にも対応できる、おお、それぞれの引き出しが必要。いや、ちょっとそれをちょっと一つ一つちょっと鍛えていこうと思います。そうですね、でも多分いろんな人に会っている中で自然と鍛えられてはいると思います、はい、間違いなく、間違いなくですかね、はい、まあ、めちゃめちゃ自分で編集しないクソ下手くそだなって思って、いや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 、でコメント欄でもすごく言われるので、でも確かに本当にその通りだと思うので、ちょっとコツコツ頑張っていこうと思います。この動画を見ている皆さんも今後僕が相槌の打ち方と滑舌がよっ買ったら褒めてください。良くなってほしい。ということでありがとうございました、高平さん。ありがとうございました、はい、ということで今日の動画は終わりです。ぜひチャンネル登録お願いします。じゃあな。じゃあな。